携帯の、ネクサス5ですかね、ソフトバンクネクサス5 の、 あのデータを、この中のデータをパソコンに移動するやり方を紹介します。画面を開いてもらって、デバイスとドライブで、ネクサス5で表示されます。USB つなぐとね。で、やると、できませんと。このデータが移動できないので、そういう時は携帯を操作します。USB の充電中、 USB を充電にしよう。でここをタップして、でこれですね、ファイルの転送、 Windows または Mac へファイルを転送するをします。そうすると、先ほどクリックしても何もなかったこの Nexus 5をクリックするとライブストレージが出てきて、で、一旦ファイルが出てきます。まあ、この中にその写真だったりとか動画だったりとか入ってますんで、適当にこうパソコンに移してもらって、で、こっちの中をデータを消去すれば携帯が軽くなります。